乗ってるバイクがですね、ハーレー・ダビッドソンの81年の FXS ローライダー、ショベルヘッドですね、はい、になります。で僕のはたまたまというか何でしょう、どっちかというとなんていうんですかね、カスタムしてないような用紙なので、はい、そうですね。だから見た目いじるっていうよりかは走りサス変えたりキャブ変えたりですね。はい、でやっぱり峠でバンクさせてやっぱり曲がるのが楽しいじゃないですかバイクって。そうですね。だから結局そっちの方が楽しかったですね。ストレスもないですし。はい。でこれ今僕のショベルにつけてるキャブの同じやつなんですけど、これとかもフロリダの1バイクショップのオリジナルアルミ削り出しのオリジナルキャブなんですけど、これ開くんですけど削り出してこのでこんなのがあって、これがシコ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 常に上下するんですよ。これで口径を変えるんですよね。ショベルにはでかい口径なんですけど、でもこいつがあるおかげで出だしはちっちゃい口径で開けた時はベーンとバンバン開いてっていう、不圧ですね。 CV ですね。 CV キャブで1ショップがキャブを作ってっていう、これがまたカールズスピードショップっていうカールズ・マロンさんっていう方がフロリダでやってるんですけど、もう亡くなってしまったんですけどね。はい、これショベルにつけてる人って日本で僕かもう一人ぐらいしか多分いないと思うんですよ。希少だからいいっていう話じゃないですけど、これツースローってこれ一番好きなキャブで、またこれに戻したいですけど、はい、壁があって、それぞれシリンダーにそれぞれセパレートされてて、吸っていくんですけど、これ面白かったですね。バイク買ったきっかけが30になる時、もうちょっと遡って考えてみると、そもそもアメリカのカルチャーに、響いた最初っていうのがエルビス・プレスリーだったんですね。はい、で、20歳ぐらいの時にいわゆるロックがガンガンかかるバー、レッドシューズっていうんですけど、そこで、バーテンダーやってたんですけど、でいろんなロック聴いて、もちろん、はい楽しんでたんですけど、なんかしっくりこなくて、である時エルビスのDVD かなんかをプロジェクターで先輩がバーンと流したんですね。それでもうカツンとやられちゃって、はい、でもそこからエルビスハマっちゃって、だから50年代とか60年代のキャデラックとか、はい、そういうのも出てくるじゃないですかっていうのが始まりですかね。僕と大学は同期なんですけど、高層ビルの窓拭きを高卒で東京でやりつつキックボクシングのプロ
っていう人がいて、はい、年齢的には僕の2個上なんですけど、その彼が、何でしたっけ、やっぱりその文化の幅がすごい広くて、僕なんかもやっぱりテレビとか雑誌とか19とかぐらいの時はその、大手メディアの情報源で自己表現と言えるか分かんないですけど、模倣していたんですけど、その彼はもうその何でしょう、独自のスタイルで、はい、キックボクシングのプロボクサーでもありつつ高層ビルの窓拭きをやっていて、でも同僚がやっぱり落下して亡くなっちゃったりとかするらしいんですよね。でそれでもう肉体労働はあかんって大学行かなきゃって言って、でなんかムーミンの英語の絵本を読んで英語を勉強して受験突破してっていう人がいるんですけど、はい、だから彼にまず第一弾として視野を広げてもらったというか、価値観をぶっ壊してもらったところがありますね。そうですね、それまで結構割と何でしょう、ルールを守るのが美学みたいなところあったんですけど、はい、その辺もぶっ壊されましたね。はい、その友達と今も付き合いが付き合いあります。はい、もう週1で日曜日に渋谷でキックボクシングやってるんですけど、はい、また週1で殴り合ってます。本業はですね、大学を出てからですね、大学受験の予備校で英語を教えるという、いわゆる予備校講師をずっと、しておりまして、大学時代も、大学の同期と起業してというか、起業してる中に仲間として混ぜてもらって、でそれが今結構有名な、武田塾っていう塾があるんですけど、そこの、立ち上げ、僕池田って言うんですけど、僕がよく偽名を使う時武田とかってふざけてカラオケ屋の名前書く時とか武田とかいうふうに、書いてたんですけど、そこから命名して武田塾っていうのを作って、今そうですね、全国何店舗も展開している、でっかくなってますけど、っていうのをやった流れでずっと、予備校業界で、先月まで先々月か、まで現役でやっておりました。で仕事って言えるほどでもないんですが、一つにハーレーもしくは当時の60年代70年代のバイクレースのヘルメットの輸入販売、でインスタだと池田古物店ってハッシュタグで池田古物店全部漢字で池田に古いものに店舗の、店ですね、で見ていただくと出てくるんですけど、それを、基本ほぼですね、基本的にアメリカから入れて日本で販売させていただくっていうのを完全、ネットで、インスタと、オークションサイトを使ってっていう感じで、もう3年ぐらいやったっすかね、合計でいうと5年ぐらいやってるんですけど、っていうのもやってました。きっかけはやっぱアメ車買ってちょっともうちょっと収入増やさないとやばいなっていうのが単純にあったのと、あとそうですね、その予備校の仕事っていうのも、年間で大体やることってもちろん相手は変わるんですけど、大体年間の流れとかっていうのが見えてきて、でそれなりに仕事もできるようになってたんで、なんか不確実性がないというか、なんか先が見えるとか年間のルーティンが見えるっていうのにも飽きてた、刺激が欲しかったっていうところもあるんですかね。
初東京来たからそうですね、東京とりあえず銀座だっつって銀座行ったんですけど、銀座のダイニングバーで、はい、働き始めて、でそこから半年で、青山の方に青山のクラブの方のバーテンになって、でそこからその系列店の麻布十番のちっちゃいバーに大学生って言わないでやりますみたいな感じで一軒任されたんですね。でそれ3ヶ月で辞めて、その次がそうですね、南青山のレッドシューズっていう、はい、じゃあそれはもう学生時代の学生時代ですね。大学3、4年5年行ってるんですけど大学、はい、大学3年4年ぐらいですね。大学3年ぐらいの時にどっぷりバーに入って、そのちょっと前ですかね、そのちょっと前に、大学の同期の林直弘君っていうのが学生なんだろう、掲示板、学生会館の掲示板に仲間募集、塾作ります仲間募集みたいな感じで張り紙をしてて、でそこに電話をして、そしたら実家だったんですね、彼の。でそこから話を、はい、して教育を変えたいんだみたいな熱い話をしてもらって、でそこからですね、はい、それが大学2年ぐらいですかね。はい、最初家庭教師の派遣会社っていう体っていうか、まあ、でそれで運営してたんですけど、それをもっとインターネットの力を使って2チャンネルを使って武田という架空の人物を作り上げて、で、まあ、ある種のカリスマみたいになったんですね、面白いことに。でこの武田が塾を作ります、私がやります、やらせてくださいみたいな、はい、感じで2チャンネルがこうバーッとこう湧いたんですね。はい、でお茶の水にその林くんが事務所というか、まあ、物件を借りてリアルで、はい、塾をやり始めたっていう感じですね。でそれにちょこちょこ関わりつつバーの方に行ったっていう感じですね。はい、だから卒業して何でしょう、業務委託として、大手さんに雇っていただきつつ、その武田塾でも講師としての仕事をしつつっていう感じで、だからずっとフリーランス、個人事業主として、はい、だから正社員になったことないんですよ。まあ、古くてかっこいいっていうのもあるんですけど、僕が思ったのはやっぱりアメリカのその乗り物に憧れる、乗っていても楽しいっていうのは、反骨アナーキーさ、っていうところ、無法者のまあ反体制の精神じゃないですけど、はい、そういった音楽もまあパンク好きだったりとかっていうのもあるんで、はい、既得権益に対するファックじゃないですけど、ハーレムやっぱりその象徴だったりすると思うんですよね。はい、悪っぽくて、はい、反発心があって、はい、でちょっと暴力的で、はい、っていうところの個性っていうのが僕の、精神性とマッチしてるのかなっていうのと、で僕が今からドバイでやろうとしているっていうこともやっぱり今までの大きなシステムであぐらをかいていた人たちをやっぱり要は倒したいんですね。ぶっ壊れると思ってるんですね。はい、でそこに対する反発ですかね。はい、反発ですね。はい、そうですね。反発して目立ちたいというかまあ反発をするんですけど、さらに、まあ、今までだとなんか反発をしてちょっとルールを破るのがかっこいいみたいなっていうところがあったと思うんですけど、はい、で反発だけで終わっちゃダメだなっていうところがあって、反発してさらにぶっ壊すとこまでいかないと
かっこつけになっちゃうかなっていうふうに僕は思ったので、はい、そういったところが企業の、理念じゃないですが、これからやろうとしてることはもう全然また異なる、もう明日が見えないような、そういった新しい分野にちょっと挑戦しようかなと。そうですね、今いわゆる大変革を僕は迎えてる瞬間だと思うんですね。時代の節目というか、その中でいわゆる、ウェブの中での大変革というのも今起きていると思っていて、それが今、いわゆる今までの Google だとか Facebook だとか Netflix もそうですかね、いわゆる GAFAM っていうんですかねの、牛耳っていた Web2 ワールドっていうのから、非中央集権的な、ウェブの在り方っていう、ざっくり言うとですね、そういった Web3 に転換していくっていう節目にあると思っていて、Web3 の領域での、法人を作ったんですが、外国に、ひとまずのミッションとしてはその中での求人広告、求人広告というか求人、サイトですね、それを Web3 型でデジタルウォレットつないでっていうような、スタイルで今作ってます。日本でもできるんですけど、で自分に優位性を持たせたかったので、移住先はドバイの方に、アラブですね、アラブ首長国連邦でしたっけ、の一つのドバイの方に移住することにしました。ハマると楽しすぎるんで、ハマりすぎるとやばいっていうところあります。でなんだろう、他にもやっぱりいっぱい大事なことってあるじゃないですか。恋愛もそうだし、仕事のステップアップもそうだし、でもいざ免許を取ってそうですバイクに乗るとゴールデンウィークはきっとずっとバイクに乗っているだろうし、アメ車を買ったらずっと車に乗っているだろうしっていうことになるんですね。で仮に日々の仕事が嫌いだとしたら、そこしかストレス発散にならないっていうことになりかねないんですよね。でそうすると結局嫌な仕事をして週末のちょっとの時間でその自己実現をしてっていうサイクルが永遠と何年も続いてしまうっていう恐れがあるんですよね。もちろんその少ない週末の時間で新しい方に出会っていろんなことを教えていただいて新しい体験をしてっていうのももちろん素晴らしいんですけど、そうなんですよね。でもハマりすぎちゃうと一気にね歳月が過ぎてしまうっていう恐れもまたあるかな。そうなんです。だから僕も何でしょう、こういうものを輸入して売るっていうのは何かプラスにしたいっていうところがあったですね。そうじゃないと、延々と、ガス代だ修理代だパーツ代だって消費する側にただ回ってしまうだけじゃないですか。それは否定しないですけど、でもそうですね、そこにどっぷりハマるんだったら何かそこでプラスにできる何かっていうのがあるといいですよね。素晴らしいですよね。っていうか、それができるから素晴らしいと思いますね。そうですね。だからマネタイズするのがかっこ悪いとか薄汚いみたいな教育をされていると思うんですけど、でも
買ってくれるってことは誰かそれを必要としてくれる人がいるし、その人はハッピーになるし、こっちもハッピーになるし、何も無駄なことないんですよね。ただ消費する側に回るなっていうことですね。そこで何か価値を、その大好きなものの中で何か価値を自分なりに生み出して、でそれをまた別の違う人に提供して、でその人を幸せにする。上がったお金でまた別の、また誰かをハッピーにできるかもしれないじゃないですか。っていうことを学校教育では教えないじゃないですか。儲けるのは悪だみたいな。だから文化祭とかも、学校の文化祭とかもやっぱ、どこが儲けるかとかっていうのって美学として競争しても僕は全然いいと思うんですよね。今回のあれでもそうですけどね、やっぱりコロナで2年経済止めちゃったんで、そのしわ寄せがもう来てますけど、一番のしわ寄せが来るのは今の小学生とか中学生とかが大人になった時に、かなりやばい経済的インパクトくるんじゃないかなと僕は思ってるので、にもかかわらず今までの教育をしていたらもう本当に日本沈没すると思ってますんで。ということで、ゆくゆくのビジョンとしては、その次世代に対しての英語プログラミング金融リテラシーをつけるような、そういった、教育ですね、で日本即戦力ある子どもというか、次世代を増やすっていうところが最終的な現状では、思い描いているビジョンですね。多分その聞くとその親からも結構厳しくね教育されて、で順調に学習院まで行って、そのままの流れでいったら多分普通に就職してたんじゃないかなと思ったんですけど、多分その辺できっと大学の時にいろいろ経験して価値観が変わっていって、で自分でやるんだっていうかいろいろ考えを持って、だから多分そういう道に進んだんじゃないのかなって今聞いてて思いましたね。いい影響を受けたんでしょうね、きっとね。いいか悪いか分かんない。まだ答えは出てないですけどね。親から見ればどこで道踏み外したんだって思ったかもしれないけど。